栃木県宇都宮市にあるリサイクルショップ、音はリバース&リバイバルワークショップです。宇都宮で一番おしゃれなリサイクルショップです。今回、ご紹介する商品は洗濯機になります。メーカーの方がシャープ、型番の方が ES-GE60N になります。電子機の方が、2014年製の6キロの、洗濯機になります。はい、手入れの方終わりまして、店頭に並べました。状態抜群に綺麗です。はい、6キロの洗濯機をお探しの方、ぜひ一度大人まで見に来てはいかがでしょうか。よろしくお願いいたします。